中年オタッキーです。今日はね、ネタないんですよ。まあ、前回の動画でもお話しした通りネタがないんですけども、年末ということで、まあ、2021年ですか。令和3年の、まあ、フィルム写真、フィルムカメラ、まあ、オタッキーのチャンネルも含めてね、ちょっと総括する動画にしていこうと思います。明るい話はあまりありませんが。というわけで、スタートしていこうと思います。オタッキーはね、2017年の10月からこのチャンネルを立ち上げまして、今までちょっと頑張ってきたんですが、まあ主にね、フィルム写真、フィルムカメラを流行らせたいと、まあ、このままではフィルムが終わっていってしまうという危機感を持って動画をスタートさせました。で、まあ順調にね、チャンネル登録者を伸ばしまして、まあ5000人近くまで行っておるんですけどね、現状は足踏み状態になっております。まあね、私が忙しいのと、ちょっと疲れやすくなったので、勢いがなくなってるのももちろんあるんでしょうけどね。まあ、フィルム写真が、去年、2020年ぐらいから随分流行り出したんですよね。で、まあ最近は女子高生とかにも、の間にも結構流行ってきてるという話なんですが、それと反比例するようにフィルムがどんどんなくなっていってるんですね。まあ、例えば富士フィルムですけど、富士フィルム、カラーネガフィルムのね、ラインアップは現在たったの3種類です。で、業務用のね、フィルムもね、もうなくなっちゃったみたいで、今アマゾンとかで見るとね、1本1500円ぐらいになってます。1本1500円の業務用フィルム、買わないっすよね。しかももう100しかないんで、富士カラー100の、普通の100の方が安いんでね、業務用フィルムは誰も買わない。まあ、多分もうないんだと思うんですけど、残ってるやつが、ぼったくり価格になってるんだと思うんですけどね。で、まあ、で、リバーサルフィルムも3種類。ベルビア50、ベルビア100、で、プロビア100、F か。そう3種類。で、モノクロフィルムが、アクロス2。これ全部で7種類になっちゃったんですね。で、まあ、ブローニーはもうリバーサルしかないということで、根がなくなっちゃったぞと。まあ、これ富士さんのね、サイトのね、通販サイトを覗いてみて、まあ、富士フィルムのオフィシャルサイトね、から見て、はい、そんだけしかないんで、他はもう流通在庫とかになってくるんじゃないかな。オフィシャルサイトで売ってるのはなぜこの7種類、ですね。で、リバーサルのブローニーということなんですよね。で、コダックはどうかっていうと、コダックは今恐ろしい勢いで値段が上がってます。で、この原因なんですが、どうやらね、アメリカの人件費が爆上がりしてるみたいなんですね。コロナが収束しているっていうか、ちょっと収まってきてて、景気が回復しているっていうもんで、企業が一斉にね、企業活動を再開したみたいなんですけども、で、その、アメリカっていうのはその、なんですか、不正規雇用ばかりになって、その、景気がいい時は雇って、景気が悪い時は切ると。まあ、その流れでね、今、景気がいいんで、どんどん雇ってる状況なんですけども、まあ、人が足りないような状況になってて、ニューヨーク州なんかではもう時給5000円ぐらいになってるらしいです。で、コダックのフィルムって基本的にアメリカで作りますから、時給5000円、まあ、ニューヨーク州の賃金をその、頭に出すのはちょっと問題かもしれないですけど、そんな賃金が高いところでフィルムを作ったら高くなるに決まってます。そんなわけでね、今ちょっと僕、自分のね、ちょっと前の動画、2020年2月にリリースしたね、フィルム価格高騰どうするっていうね、動画を、見てたんですが、その時のね、コダックカラープラス、200ね、が10本セットでね、4850円だったかな。そんな価格だったのが、今はもうね、9000円ぐらいになっちゃってるんですね。コダックゴールドに至ってはもう送料も入れたら1万円を超えちゃうと。まあ、コダックゴールドとカラープラス200ってほぼ値段一緒ぐらいのフィルムなんで、まあ、倍ぐらいになっちゃったの。
1年半で倍になっちゃった。それもね、1年半前もね、値上げ直後だったんですね。コダクが3割値上げしたってギャーギャー言ってた時の動画なんですけど、まあ、そこからまたさらに倍、その性のドン、さらに倍みたいな感じになってるんですけどね。ちょっとシャレにならんぞと。で、その富士もね、その業務用100とかの業務用のフィルムがなくなったことによって、もう1000円を切るフィルム、ね、1本1000円を切るフィルムってほとんどない、ないんですね。もう、で、安くね、フィルムやろうと思ったらもうね、モノクロ長巻きをね、フィルムローダーで切って使えっていう世界になりつつあるんですよ。で、フィルムローダーなんか持ってる人そうそういないし、100フィート買ってね、その、フィルム22本作るとかね、そういう豪快の人もいないし、で、フィルムローダーで切り出したら基本的には自家現像が前提になっていくんで、機械、自動現像機では現像できないんですね、あれね。テープが入っちゃうんで。で、自家現像になってくる。自家現像までしてフィルム写真をやろうっていう人もね、なかなかいないと思うんでね、現状ね、もうフィルム写真は死滅していく方向になりつつあります。完全に死滅はしないんでしょうけど、まあ、自家現像をする人だけが楽しむ世界というふうに将来的にはなっていくんじゃないかなと思いますね。で、今街のね、その街ラボですか、いわゆる、街ラボとかもまだ生き残ってるんですけど、これどうなっていくのって話ですよ。フィルムがこんなに高くなったらね、もう街ラボは間違いなく生き残れないっていう話になってくるんです。一本、もうコダックのね、なんだっけ、エクター100カラネがなんかもう1本2500円とかなってるんで、バカかって話ですよね。まあアメリカはね、賃金がめちゃくちゃに上がってるんで、日本と違って、もう日本の、だからニューヨークなんか日本のね、5倍ぐらい給料もらってるって話ですけど、だから1本2500円のフィルムを買っても、アメリカ人の感覚からすれば1本500円なんでしょうけどね。まあ日本がね、賃金が下がりつつ、可処分所得がどんどん減り続けているっていう問題点もまああるんですけど、日本人から見たらもうフィルムの値段はめちゃくちゃに高いだと。いつの間にこんな貧乏な国になったんでしょうね、日本ね。まあそれはさておき、まあ、フィルムもなくなっていって、まあ、価格も上がり続けているわけですね。モノクロフィルムもね、フォーマとかが値上げしたり、まあケントメアも値上げしましたし、まあ、ケントメイが値上げしたということは、ハーマングループ全部値上げしたんだろうし、まあ、いいニュースは全然ないんですね。で、カメラ本体の方なんですけど、カメラ本体はね、中途半端にね、フィルムカメラブームが来たことによってね、値段がちょっと上がったもんで、転売屋さんがね、飛びついちゃって、で、その人たちがぼったかり価格でバンバン出すようになって、まあ、フィルムカメラのブームを一生懸命火消ししてるような状況になりつつあります。本当にね、憎たらしいんですけどね、もう、転売屋さんはね、ちょっと目をつけたら群がるようにね、たかってきて、で、みんなで値段を釣り上げるっていう行動に出るので、本当に困った輩なんですけど、ちゃんと働いて金もらえよって話なんですけど、仕事選ばなかったら仕事先の働き先なんかいくらでもあると思うんですけどね。まあまあ、まともに仕事したくないんでしょうけど。まあそんな、まあ恨み節ってもしょうがないんですけど、カメラの値段も上がり、フィルムの値段も上がり、まあフィルムカメラブームはもうね、風前の灯火になりつつあると思います。最近あんまり言わなくなりましたもんね、フィルムカメラブームって話。あんまり言わなくなった。以前はね、ちょっと前はね、テレビとかで結構、紹介してる番組とかあったんですけど、もうとうとう言わなくなっちゃいました。まあフィルム、このままではやはり消えていくのかなと思います。まあでもね、オダッキーは以前から申し上げてますようにね、デジタル写真、写真では、写真は残らないというふうに、主張しております、絶対ねそんなことはないっていう人がいるんでしょうけどね、デジタルでも残ると、クラウドで残したり、クラウドなんかクラウドクラッシュがありますからね、一瞬で消えますよ。僕ね、実際にね一回クラウドクラッシュ経験して動画2本パーにしましたからね、動画をね、iCloud で上げてたんですよ。 iCloud で残してたんですけど、まあ、気がついたらクラッシュってなくなっちゃってた。写真もそういう世界になりますし、パソコンに入れててもパソコンが壊れたり、ハードディスクが壊れたら終わりだし、スマホに入れててもね、いつの間にかね、消しちゃってなくなってたとか、まあそういうパターンになっていく。でもフィルムはね、物理的に残るんでね、スリーブは物理的に残りますから、現像したら。残るわけです。何十年も残るわけなんですね。でもデジタルに任せてたらもうね、10年後も怪しいっていう話なんですね。で、その子供の時の写真とかね、結婚式とかで、出そうと思っても出ないっていう。
小さい頃の写真ねえぞって話で、みんな悲しいと思うんですね、こういうのはね。そんなわけでね、なんとかフィルムを、存続させたいと思っているんですが、まあ、現状でもうカラーネガー相当厳しいことになっています。富士はおそらくね、近年、カラーネガーは全部やめると思います。で、カラーネガーを販売を継続したとしても、多分コダックとかハーマングループにの OEM 生産になっていて、まあ、富士ブランド、まあ、もしかしたら富士のレシピで作るっていうね、あの、アクロス2みたいにね。アクロス2、富士のあの、アクロス2っていうモノクロフィルムは、カーマングループで、富士のレシピで製造しているモノクロフィルムです。だから、富士フィルムってついてますけど、ハーマンが製造してるんですね、イギリスのね。まあ、レシピはその富士で作ってますけどね。レシピと、注文通りに作ってます。まあ、そういう流れにね、おそらくはなっていくと思いますね。まあ、国産のフィルムってもうなくなっていくんだと思います。まあそれでもね、まだ残ってたらいいんですけど、そんな状況になると、この現像屋さんが潰れてきますね。現状ね、その自動現像機とかももうね、あの、新しく入手できないし、修理の部品もないんで、どんどん減っていってる状況になっていくんで、この現像できなくなったら、さらにフィルムが売れなくなって、最終的にはカラーネガーフィルムは消滅するっていうことになっていくと思いますね。まあ特に国内ではもう現像できないんだったらやらないやっていう話になっていくでしょうし、最終的には、私たちのような長巻きでパトローネに切り出して、自家現像して楽しむ人ってパトローネもなくなっていくでしょうからね、これで。もうカラーネガーがなくなるとね、マチラボがカラ、パトローネできないんで、パトローネがどんどん消えていって、フィルムローダーでフィルムを巻くのも苦労するっていう時代が来るのかもしれません。はい、明るい話題が一切ないフィルム写真の、現状であります。ただね、まあ、保存性もそうですし、まあ、先日からね、あの、紹介しているようにね、あの、合空画素のフィルムがあったりとか、カラーリバーサルの発色は絶対にデジタルに真似できなかったりとかね、まあ、デジタル写真と違うところいっぱいあるんですね。フィルム写真の魅力いっぱいありますし、何よりね、撮ってて楽しいんですよね。フィルム写真はね、あの、仕上がってくるまでどういう風に写ってるかわからないんで、そのワクワク感がね、もうね、デジタル写真の1億倍ぐらいあるんですね。もうデジタル写真なんか撮った瞬間に見れてしまうんでね、面白くもなんともないんですよね。まあ、あの、加工していじりまくってる人はね、まあ、その辺も面白いのかもしんないけど、まあ、僕は基本的にあの、気持ち悪い、色めちゃくちゃ出して気持ち悪い写真大量に作っていると、嫌悪感を抱いておりますので、まあ、こんなこと言ったらね、あの、バッシングが来るかもしれませんが、まあ、あれは写真じゃないと思ってるんでね。まあ、そんなわけでね、なんとかしてね、フィルム写真を、まあ、存続させていきたいという気持ちに変わりはないです。まあ、こういう現状でね、あの、オタッキーの、動画の再生回数も実はぐんぐん落ちていってる。まあ、一因になってると思いますね。これもうフィルムなんかやってもしょうがないし、高いし無理だよっていうね、諦めムードが結構強いんだと思います。まあ、2022年、新しい年、令和4年はどうなっていくのか、果たして、令和4年にね、フィルム価格はどれぐらい上がるのか、まだ廃盤になるフィルムが何本出るのか、もう暗い、嫌な予感しかしないという状況になっております。はい、オタッキーのチャンネルの総括はほとんどありませんでしたが時間的にね、あの、尺がこの辺になっていきますので、この辺にしたいと思います。ここからはね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー、トップバッターはね、秋かな999、39かな、初投稿ですね。中年オタッキー様、はじめまして。初めて作品投稿させていただく、秋かな999と申します。しばらく前にハードオフのジャンク箱の中で見つけ、880円でゲットしたオリンパスペン S で写した写真2枚投稿いたします。1枚目は、働く男、フィルム、フォーマーパン200。現像液を FX39-2、1プラス9。これ使ったことないですね、この現像液。を使って自家現像しました。フレアとハーフ版らしい粒子のあれが気に入っています。2枚目、点検中か、富士カラー100で撮影し、北村で現像。シャッターチャンスをうまくものにできたと自分では思っています。両写真とも現像したネガを富士フィルム XE4 を使ってデジタルデュープし、フォトショップで反転と調整を行いましたということですね。で、作品なんですけどね、1枚目。結
構ね、臨場感出てますね。まあ、200で撮ったらこんなものかな。ハーフ版ですしね。フレアはね、豪快に出てまして、オリンパスペンの、まあレンズこんなもんじゃないかなと思います。強くもないし、弱くもないという感じですかね。で、2枚目なんですけど、2枚目は結構ね、いい感じの色が出ています。こちらもね、カラーフィルムですけど、入場感的にはこちらはそうでもないですね。男の人が階段の上の方を見ているのがちょっと印象的でありますが、エスカレーターですね。エスカレーターのメンテナンスをしている人たちも映ってありますね。はい、秋かな999さん、ありがとうございます。次はね、小寺さんの作品ですね。中年オタッキー様、配信いつも楽しみに待っています。やっとポジフィルム写真が投稿できます。タイトル、美観地区の秋、カメラ F2 フォトミックエース、1枚目ベルビア50、AI ニッコール 24mmF2.8、2枚目ベルビア50、AIS50mmF1.4、3枚目ベルビア100、AIS50mm1.4 というですね、ベルビア100はベルビア50に比べ発色がおとなしいということですね。で、作品なんですけど、美観地区の秋という組写真3枚組なんですけど、1枚目これ素晴らしい発色、もうこれね、風景写真のお手本みたいな色が出ておりますね。さすがベルビアっていう感じなんですけど、2枚目はね、この2枚目のね、紅葉の立体感、これは素晴らしいですね。これタイトル画面いっときましょうか。で、3枚目なんですけどね、3枚目はね、白鳥くんが逆向きだったら最高だったんですが、水面に映る紅葉ももうちょっとスローシャッターで切った方が良かったんだろうけど、ちょっと明かり的には難しいかな。ND フィルターかましてからってことになるのかな。まあそういう写真僕は狙って撮ったこと実はないんですけどね。というわけで2枚目の写真ね、タイトル画面にしていこうと思います。立体感素晴らしいですね。はい、小寺さんありがとうございます。次はにっこり EM さんですね。おたきさん、こんにちは。こんにちは、こんばんは。12月に入り、路面状況など刻々と変わってきますが、安全運転で頑張ってください。さて、2回目の投稿です。今回は過去の写真になりますが、自分で分解清掃したレンズで撮影しました。撮影機材はキャノン FTB、レンズはキャノン FL50mmF1.8、フィルムは富士のスペリアプレミアム400です。タイトル1枚目はぐるぐるが楽しくって、2枚目、哀愁漂うベンチです。よろしくお願いします。ということですね。で、1枚目なんですけどね、これね、奥行きがあるところでね、やや開け気味に撮って、まあ、ぐるぐるボケがしっかり出ておりますね。これなかなか狙って撮った写真って感じに見えます。で、2枚目なんですけどね、これね、光がしっかりあってね、紅葉のね、落ち葉があるんですがね、やはりこちらもちょっとぐるっとボケてるんですね。なかなかいい感じだと思います。僕的にはもうちょっとクローズアップして撮ってもよかったかなという気もしますね。はい、ニクレイイマさん、ありがとうございます。で、次がね、ゆこさんですね。おたきーさん、こんにちは。今年も残りわずかですね。今回の作品紹介されるときは新しい年迎えているかもしれないですね。寒いですので、お体大切に良い年をお迎えください。ギリギリ、令和2年に、令和3年だ。で、間に合っております。今回の投稿は11月に、代々木公園で撮影した写真です。タイトル1枚目、公園のベンチ。ベンチの写真で撮るのが好きで、マイテーマとして1本のフィルム必ず1回は撮影。影がお気に入りの1枚です。2枚目、影を描くおじさん。池のほとりでおじいさんが絵を描いてって思わずシャッターを押した1枚です。使用カメラペンタックス ME。レンズ、が、ペンタックス M50mmF1.7。フィルムコダックカラープラス200です。よろしくお願いします。ということなんですけどね。ベンチの写真なんですがね、僕もベンチの写真撮るのが非常に好きなんですが、どっちかって言ったらね、切り取っちゃうんですね。もうベンチの一部分を切り取っちゃう写真が好きなんですけど、こちらは前景と影になっておりますね。で、2枚目なんですけどね、これはなかなかいい写真ですね。僕だったらトリミングするかな。このぐらいまでトリミングしちゃうと思います。はい。それでも十分な画質になっております。これなかなかいい感じだと思いますね。おじさんに声かけてね、笑顔の写真を撮ってもよかったかもしれませんね。はい。ゆうこさん、ありがとうございます。次、もう一名、キャラブキさんの投稿ですね。こんばんは、フィルム写真を投稿したいところなんですが、現像コスト削減のため、おまとめネット現像を取り入れています。そのため、まだまだ現像に出せていないため、今回もデジタルで失礼します。2枚です。
1枚目のタイトル、足元、カメラ X プロ3、レンズ XF35mmF2、フィルムシミュレーション、アクロスモード使用。2枚目が光の道、カメラ、レンズともに1枚目と同じ、フィルムシミュレーション、クラシックネガモード使用ということですね。で、作品なんですけど、1枚目がこれ大胆なカット、なかなか大胆なカットですね。もうちょっとクローズアップしても面白かったかもしれませんが、これでも十分な味が出てると思います。で、2枚目がなかなかこれも美しい写真。これタイトル画面ちょっと迷ったんですが、今回小寺さんの方をね、採用させていただきましたが、まあその理由はね、やっぱりフィルム写真だからっていうところなんですね。まあ、ちょっとね、デジタルとしては完璧に近い写真ではありましたが、ちょっとね、フィルム写真、ベルミアのね、写りが良かったので、そちらを採用させていただきました。キャラビスすいません、いい写真ありがとうございました。はい、今日のね、作品投稿のコーナーはこんな感じです。作品投稿のコーナーはね、ルールの、説明を今回、前回からやるということで、ルールの説明をしております。私のね、YouTube チャンネルの概要欄に、各コーナーのルールを記載しておりますので、そちらを参考に、投稿くださいませ。そろそろね、投稿が尽きつつありますので、新しい投稿よろしくお願いします。それではね、作品投稿のコーナーはここまで。ここからは俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、今日はね、俺のカメラ初投稿の佐藤ショコラさんの投稿ですね。俺のカメラに投稿します。小さい防湿庫にニコン F2 フォトミック8モードラー付き黒 FE シルバー FE の3台に AI 単焦点レンズが5本、もうこれ以上増やせないので沼が抑えられています。ニコンの王道カメラレンズにはこだわりがあって、カニ爪はきっちり真上、レンズキャップのロゴはまっすぐになってないとダメです。いつも座ってるリビングのソファから眺めながら幸せな気分に浸っていますということなんですけどね。まあ、ニコンが好きということでね、まあ、向きを揃えるっていうのはね、昔小学生の時に鉛筆の長さを順番に並べると、まあ、この延長線上みたいな感じですけど、見事にね、防湿庫なんですね、中に綺麗に収まっておると思います。後ろに映ってるのは調整する機械かな。私ね、実は防湿庫を持っておりません。全部カビシャットでやってます。まあ、防湿庫、買うお金もないし、置く場所もないっていうことなんですけど、まあ、僕の場合はね、全部カメラを防湿庫に収めようと思うと、倉庫を借りなきゃいけないぐらいのスペースになるかもしれませんけどね。はい、今日はね、他のコーナーの投稿はありませんので、ここまでになっていきます。いかがだったでしょうか。まあ、フィルムカメラね、もしかしたらね、あと数年でカラーネガーは破綻していく可能性が出てきましたね。非常に厳しくなってきました。まあそうなるとおそらくフィルム写真は完全に凋落していくことになると思います。で、フィルム写真が破綻してしまったら、まあオタッキーの動画としてはまあ作れなくなっていくということになっていくと思いますね。まあ動画をやめる日が来る可能性が出てきます。まあただね、白黒、モノクロフィルムの長巻きに関してはそんなに上がってないんですね。まあコダックはね、上がってしまいましたけど、あとアリスタとかはね、51ドルぐらいで100フィートが買えるんで、まあ数年前と比べても全然変わってないぐらいのレベルなんでね、写真自体はまだまだ撮っていこうと思ってます。まあ写真を撮る限りは、動画も作るかもしれないですけどね。はい、そんなわけでね、あまり明るい話題ではありませんでしたが、まあ今日の動画はここまでになっていきます。高評価コメントの方どしどしお願いしますね。もうコメントの方全然返ってないんですがね、なんとかね、時間を見ながらね、ちょっとずつ返していっております。で、高評価はね、もうポチッと押すだけなんで、今すぐ押していただければと思います。チャンネル登録の方ね、やや減り気味になってきております。5000名を目前にしてね、若干減り気味になってきておりますがね、まだまだ5000名を目指して頑張っていこうと思ってますので、チャンネル登録されてない方ぜひぜひチャンネル登録お願いします。はい、それでは今日の動画はここまで。また次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。さよなら。